来の学園は東京プリン伊藤陽介が立ち上げた全国を旅する部活エイベックスレジャー部、テーマは音旅。エイベックスマネジメントに所属するアーティストたちの生まれ故郷を訪れ、ルーツを探る旅に出ます。そして今回もこの旅には私木山優作がナレーションでお供させていただきます。今回の音旅アーティストは、昨年デビュー20周年を迎えたエブリリトルシングのボーカル持田香織さん。18歳でデビュー以来、数々のミリオンセラーを生み出し、20年以上にわたりシーンの第一線で活躍。そんな彼女はこの町亀戸でどのように成長し、アーティストを志すようになったのでしょうか。今回は持田香織さんが通い続けた地元のソウルフードを堪能します。いいね。いいですよ。もう店構えがいいね。そう、餃子でしたか。餃子です。ここは何、高校生の時？いやいや、もう中学校とか。亀戸行こうって。亀戸行こうって。亀戸行こう。じゃあちょっと亀戸行きますか。あ、これはさ、テンション上がるわ。そう、こちらが持田さんが学生時代から食べていたという地元のソウルフード、亀戸餃子。初代店主のこだわりで、メニューはドリンクとこの焼き餃子のみ。そんな亀餃を早速いただいちゃいましょう。うわっと来たよ、これ。いやいや、いいですよ。地元ですから。なるほど。こちらが持田さんが愛してやまない地元の味、亀戸餃子の焼き餃子。そのお味は？どうぞどうぞ。あ、これうまいわ。あ、これはうまいな。え、何が入ってるんですか、これは。はい、何が入ってるんですか。普通ないですけど、うちはどっちかというと野菜中心なんですよね。玉ねぎ、白菜、キャベツ、ニラ、ニンニク。韓国って餃子なんですか。あんま関係ないですか。って思いますよ。じゃあ、これたくさん別に餃子があるわけないです。ただここで親父はうん、そういうことやってて、だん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 。いや、これさ、本当にうまいね。美味しいの、本当に。そんな美味しい餃子をいただきながら、お話は持田さんのデビュー当時の思い出に。なんかさ、餃子食いながらもさ、うん、なんかいろいろ、ただ餃子食べちゃダメなんだって。この後々食べたいのにね。そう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 。いや、なんかね、デビュー当時の話を聞けって言われてんだけど。それこそ洋介さんと初めて会ったのは、うん、どこだろう。俺はもうものすごい覚えてるよ。ラジオ。ラジオ。ていうかさ、君はあんなに人に迷惑をかけといて覚えてないの。いや、当時あの俺がね、東京 FM でレギュラー番組やってたんですよ。まあ来ると、まあ、あのびっくりするぐらい一言も喋らない。それが俺最初ですよ。でさ、要はさ、ダーンって売れたじゃん。ダーン、ダーン。いや、ダーンよ。ダーンです。だってテレビもいっぱい出たし。もうね、私はもう一番最初に出たテレビ番組がミュージックステーションだったんですよ。おうおうおう。もう本当に生きた心地がしなかったです。さすがに何、緊張とかすんの？いや、もうだって会社のお偉いさんたちみんな来て。まあまあそうやな。で、本当にね、なんか半音ずれたままずっと歌っちゃった、緊張しすぎて。あ、でもね、それはそうやね。あのね、俺一番最初のね、ライブみたいなのがベルファーレやったよ。緊張してたでしょ。いや、その時は全くメロディーによく呼ばなかった。それはね、あとの二人もやった。あの、ギターの服も乗ってんのか乗ってないのか分からない。ある。あの、感情がないのね。ないの。ね、3人とも。ないの、全くないの。楽しいのか辛いのか。わかんないし。でもじゃあ内心はその番組出たり緊張することもあるし。いや、もうすごいことになっちゃったなっていう。まあ、
準備が足らないっていうか、そのあ、まあ急に来たからな準備が全然整ってないから、カラオケで歌って楽しいの人だったから、あ、そうか、バンドでもうみんなでその下積みしてみたいなことじゃなかったので、そうだね、誰このおじさんみたいな感じだし、そのいっくんも知らないしみたいななるほどな。じゃあ初めて違う、その人生でちょっと頑張らないかんとかさ、ちょっと頑張り方もちょっと分かんなかったぐらい、もうなんかとっちらかってました。ああ、そうか。とにかくその一回一発目でもう半音を外したまま歌っちゃったっていう自分のトラウマがあるので、それを一回どうやって直していくかっていうことだけしかやってない。でもさ、その結局緊張がある中でやっぱり周りの人たちの期待に応えなきゃいけないという、こうなんかこう責任感みたいなのもあるし、でもそれはやっぱり楽しめるほどの余裕はなかったのかな。なかったです、テレビとかは特に。ああ、そうか。突然訪れたスター街道、18歳でデビューした持田さんのプレッシャーは相当なものだったようです。いやー、いやの正直あんだけ食べる必要なかったんですよ僕は正直ね。そうで、この後実はもう一軒食べに行かなきゃいけないんですけど、そうそうそうなんですよ。ちょっとね、そこではちょっと自信がない、ね、自信がないし、なんか申し訳ないなってそこでもう、うわ美味しいですねって言う自信がない、ないないないなんで、はい、ちょっとどっか挟もうということで、はい、どこに行くんですか次。スカイツリー。ああ、いや正直、うん、一回行ったことあるけど、いや餃子食べてもうすぐ眠いんですよ眠いんですけど、なんかテンション上がるから、上がるね。一応行ってみましょうよ、はい、せっかくだから。なんか何、点灯式にも参加してんの。そうなんです、私ね、あのスカイツリーできた時に歌ったんですよ、あの隅田川の上で。へえ本当にそれ。本当に。じゃあちょっとそのスカイツリーへ、はい、行ってみましょうか。スカイツリー来ました。来ました。なんか火かけてきて急に寒くなりましたけど、はい、行きましょう。行きましょうか。はい。はい、なんだっけ、展望台。展望台。行きましょう。行きます。行きます。投げやりになってないよね。伊藤部長、多少投げやりな気もしますが。二人は地上350メートルからの絶景が見渡せる東京スカイツリー展望デッキ。あ、これはちょっといいんじゃないですか。あ、これはちょっとテンション上がるんじゃないの。新名所から眺めた地元亀戸、持田さんの目にはどのように映ったのでしょうか。どうですか、この昔はなかったこの地元をこうやってね、こういう形で見下ろして、街も変わりますね。ね、街も変わる、空都市も撮るわな。これ全然悪いんじゃなくて、もちろんいい意味として捉えてほしいんですけど、ものすごいおばさんだったよね。ちょっと、いや違うね、外見じゃないよ中身が。どういうこと、中身が、うん、なんやろうな、落ち着いたってこと。まあ、落ち着いたもだって昔から落ち着いてるのは落ち着いてるじゃん。年を重ねてるねっていう感じ。年を重ねてるね、そういい意味でね。あ、おばさんになったねって言われるとなんかこう外見としてとらわれがちですけど、そうじゃなくて嬉しいね。すごいいいと思います。プレッシャーに押しつぶされそうになっていたデビューから20年以上にわたりシーンの第一線で活躍してきた持田香織さん、変化していく亀戸の街とともに彼女もまた味のある女性へと成長しているようです。そんなエブリリトルスイングが20歳の誕生日に東京国立代々木競技場第2体育館で開催した超プレミアムライブのブルーレイと DVD が好評発売中。こちらもお見逃しなく。次回のレジャー部は、持田香織さんが家族と過ごした思い出の店でこれからのエブリリトルスイングの未来を語ります。10時間ぐらい寝て、わー最高だなっていうさらに伊藤部長がこの旅の思いを綴った詩が完成、どんな歌詞になるのか、お見逃しなく。